はい、ではヨガを始めていきたいと思います。テーブルだけでもヨガじゃないけど、確かにヨガじゃないけど。じゃあまた上にカバーとお願いします。アフレコに挑戦していきたいと思いますので、皆さんよかったら聞いてみてください。カミカミになってしまうかもしれませんが、よろしくお願いいたします。今最初のストレッチが終わったので、今から後半のストレッチになります。いつも先生に寄り添ってもらいながら、探り探りボディケアの方法を教えてもらっています。クッションで何してるのって思われると思いますが、これが最高のストレッチになるんです。麻痺側の筋緊張がほぐれるのですごいと思います。これが家でできたらもうすごくいいんですけど、これが家でできるようになるまで私も通い続けようと思っているので、よかったら先生にご連絡してみてください。私の YouTube の概要欄、この動画の概要欄にて先生の Instagram やホームページを載せておきます。私の YouTube を見たって言ってもいただけたら何かあるかもしれないので、ぜひぜひどしどしとご連絡ください。お待ちしております。結構飛ばし飛ばしで動画をカットしてしまったので、何をしているのか全然わからないかもしれませんが、このヨガこのスタジオの様子が分かっていただけたら嬉しいです。内容は秘密なので先生にご連絡していただきたいと思います。このフェザータッチっていうのかな、これが何とも言えないんですよね。ただ触ってるだけなのに、なぜか筋肉が均等になるんです。この先生がね、全力で私の体を直してくれてるのですごいですよね。やっと終わりましたね。こんな感じで終わってから、最後は先生からお茶を出していただきます。このお茶の時間もすごく楽しいんですよね。先生とゆっくりお話ししながら、次にどうするこうするっていう話をしたい、お家でのケアの仕方を教えてもらえたりとかするので、とても充実しています。なんかリラックスできる場所でもあり、筋トレストレッチ、筋トレではないか、ストレッチができる場所だから、すごくありがたい場所だなって思っています。本当はこの場所教えたくないなと思うんですけど、本当に私にとっていつも有意義な時間を過ごせているので、皆さんにご紹介したいと思います。一人でもできるストレッチ方法も教えていただけるので、オンラインでもぜひレッスンしてみてはいかがでしょうか。ご連絡お待ちしてます。最後までご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching everyone. See you next video.